黒田長政。長政は豊臣秀吉の軍師、黒田官兵衛の長男で、父と共に織田信長に仕えたが、本能寺の変後は、秀吉の家臣となった、賤ヶ岳の戦いや九州攻めで、手柄を立てた。しかし石田三成と仲が悪かったため、秀吉の死後は家康に味方した。関ヶ原の戦いでは石田軍の、秀明や広家を徳川軍に引き込んだ。